すごい揺れてる。うわすごい、あ、人が。上のあれが揺れてないですよ。でもこんなんですけどね、下が普通に人が歩いてるんで、外見てるとなんか怖くなってきて。うわすごい。全員死亡です。全員死亡しました。気持ち悪いです。もう死んでる。そう